子供を育てるのにいい環境ってどういう環境なのかということですね。さっき江戸時代の子供は幸せだったって言って言いました。外人が見て幸せに見える。僕よく東南アジアの田舎行くんですけど、明らかに子供は元気で幸せです。その代わり裸で歩いてます。今でもいるんですよ。この間夏間さんっていう方と、児童文学作家なんですけど、環境省が最近そういうことを力入れ始めて読本っていうのを作りまして、安倍さんの物語を中心にして子供内容に本を作ったんですけど、文科省の了承を犯してですねちゃんと文科省の了承を取って作ったんですけど、その安倍さんという方の話を聞いてて、安倍さんいろいろ面白い話されて子供と遊んでるわけです。長屋に住んでるんですけど、長屋の近郊でも、ね、可愛いって言えば可愛いって言うと、子供が小学生の子が真っ裸で遊ぶ。そういう環境って恩ありますかね。やっぱり学校の帰りにそのぐらいの年だとそうやって遊びたくなる、ね、それで一番その明治の頃、江戸の始めじゃない終わり、明治の 今に比べたら幼児死亡率非常に高いです。子供は死亡率は非常に高い。それから子供のうちに死んでしまうこともかなりありました。これはぜひお考えいただきたい。つまり3歳5歳本当に可愛い盛りで子供が死ぬ、子供に死なれた親の気持ち、これは多くの人が知ってたんです。当時例えば皆さんご存知のどれかはご存知だと思います。西条予想、ね、いろんな歌の詩を歌詞を書いてますが、あの人早稲田のフランス文化の先生ですよ。でも西条予想もある時お子さんを亡くして1年間ほとんど活動できない。でそれでそれは何かというと、子供が死ぬ社会では親は死なれた子供のことを何となく思い出しました。そうすると今そのくらいの子供が遊んでいると、うちの子も生きていればあんな、それと一緒に必ず思うのは、あの子の人生って何だったんだろう。3歳になり5歳で死んでしまう。そうすると今遊んでいるあの子、ね、人生の非常に大きな部分かもしれないでしょう。その人生を思う存分生きさせてやりたいって思うのが親の気持ちを、大人の気持ちだと思う。じゃあそういう小さい子、5歳とか3歳とか7歳っていう子供が本当に幸せにただいま現在生きるかいけないか、ただいま現在本当に幸せにさせてやれるかいけないか、これって難しいことかね。3つの子供を喜ばせるのは大人にとってわけもないことでしょ。これ甘やかしてるんじゃないですよね。3歳の1年間もその子の人生です。今大人も学校も含めて本気でそう思ってないでしょ。3歳の子供は大人になる途中ですよ。大人にならなきゃ価値がないんです。そうじゃありません。だから基本的に大人としてできるだけ振る舞うことを要求されます。今ちっちゃいこと喋ったらすぐ分かりますけど、生意気でこっちが言い任されますわ。こっちは大丈夫ですよ、実に。その子がでも本当にどうやったら楽しんでるんだろうって大人が考えたことあるかなっていうことは聞く。で、そういう街になればいいなと思うんですね。自分の住んでると子供が幸せ、あとはいいんですよ。その時間はもう人生の時間ですから、人生に非常に幸せな時間を持った子供は多分自殺はしないと思いますよ。よくいじめで死んだなんて言ってますけど、私は全然信じてません。その子は幸せを見たことがないんだと、このまんまの状態で一生続くんなら死んだまま死ぬなんでしょうね。ということはそれまでに一番幸せ感じやすかった時期幸せになったことがないんじゃないでしょうか。幸せって何だろうって言ってる。なんかそんな気がするんですね。